はい、おはようございます。ちなげに銀城が野手です。おはようございます。さあ、ついね、開幕ということで、はい、もう待ちに待った、我々ね、野球語る系 YouTuber、にとってもね、本当にね、ありがたい日々がこれから続いてくれますね。本当に嬉しい。そして皆さんにとっても本当にね、楽しい日々がね、また始まると思いますね。はい、ということで今日阪神戦ございました。はい、結果がですね、10対8で勝利しゃー大逆転でしたね。いやー、ヤクルトまさかでした。本当にもう僕、序盤まではね、もう本当にもう去年の3連敗から何も学んでないのかなってちょっとね、おこでした、正直。今年もまたね、出花くじかれて、スタート悪くすんのと、しかもこんなも序盤でボッコボコにやられてよ、何やってんだよと思ってたら、まさかまさかの大逆転でございました。いや、素晴らしい勝利。よく勝った。はい。ということでね、早速振り返りですね。はい、先発がですね、うちがライアンでしたね。はい、ライアンが3回4失点、被安打が11かな。まあ、初回はね、古賀くんの、盗塁を2個刺してくれたやつとか助け合ってね、まあ、無失点ではあったんですけども、まあ、どんどん捕まっていき、もう、シンプルに打たれましたね。まあ、もちろんアンラッキーなやつもありましたよ。佐藤輝明選手にシフト敷いて、全部逆疲れるっていうのとか、で、あと長岡くんのね、真正面にね、もう本当に強い打球だったんでね、ちょっと、しょうがないけど、まあ、あれはヒットってなってたんで、あれなんですけど、はい。とかもあってね、ちょっとこう、失点絡んでたんですけども、まあ、それにしてもですよね、被安打11はちょっと打たれすぎ。もう甘いっす、シンプルに。追い込むのはね、ちょくちょくあったんですよ。結構追い込んでから、もう投げる球がありません、みたいな。それでも甘いとこ行って、パチコーンと。行かれるみたいな感じでね、ちょっとね、開幕投手にしてはだいぶ、情けなかったかなと。まあもちろんね、古賀くんとの相性とかもありますよ。古賀くんの、まあリードの面もね、もちろん問題はあると思うんですけども、それにしてもね、ちょっと、どうなんでしょう、開幕投手がこの出来はっていう、ちょっとがっかりでしたね、今日のライアンは。はい。次回お願いしますよ、本当に。本当に。ライアン、一応ね、二桁勝てそうって僕は思ってるんで、そこはマジしっかりしていただかないと。はい。で、次投げたのが大下投手ね。はい、大下投手も3回4失点ということで。大下投手はね、なんかね、ワンアウトかツーアウトはね、スルスルって取ったんだよね、確か。で、いけるかなって思ったんですけど、捕まっちゃってね、糸井選手にホームラン浴びたいと。だったんですけども、はい。まあ、途中からね、その、緊急登板じゃないですか、要は。もう、ライアンがダメだっていうことで、降ろされて。で、それで、まあ、5回、6回は確か、無得点と、阪神さんにね、得点を与えてないので、まあ、その、複数イニング食ってくれたっていう意味では、大下投手、まあ、3回4失点ではありましたけども、はい、そこはよくやってくれたと思います。3イニング投げてくれたっていうところは。はい。でもやっぱいいっすね、シンカーね。あれ、効いてる打者にはね、本当に、マルテ選手とか、本当にタイミング取れてなかったので、あれは武器なので、はい、もう切り替えて次回、はい、また抑えてください。はい。で、坂本選手がその後投げました。1回無失点ですね。はい、ナイスピッチング。はい。ただね、左打者はね、いい感じなんですよ。糸井選手もね、詰まらしてましたし、内角にぶち込んで。はい。で、その前の打者、糸原選手だったかな、三振に取ってましたし。ただね、その後の右打者、大山選手にもう速攻でフォアボール出すとか、ツーアウトがフォアボールがちょっと余計なんですよねっていうね。だから右バッターへのちょっと制球は課題かなと、はい、思いました。ただ全体的な制球に関しては、まあ許容範囲って俺が言ったらちょっと偉そうっすね。すいません。はい。まあまあまあって感じかなと、はい、思いました。はい。で、8回投げたの梅野くんね。はい、1回無失点ということで、ナイスピッチ。はい。あれ？先発やらすんじゃないの？って俺は思ったんですけど。やめたんですかね。あれ？4イニングぐらいオープン戦で投げさせてたけどな。あれやめるの？ってちょっと思っちゃったんですけど。はい。まあ、でもね、適材適所があるので、はい。梅野くんはよく1回を無失点に抑えてくれました。ナイスピッチングでした。はい。ということで、投手陣が8失点ですね。はい。もうこれ反省すべきはライアンですね。先発の、しかも開幕投手が、この出来はちょっとね、ダメです。はい。打たれすぎです。いくらなんでも。はい。なので、まず試合を作る。次回はちゃんと試合を作る。6回ぐらいまで投げて2失点。まあ、3失点でもいいっすわ。その回で抑えてほしい。次は。
はい、お願いします。はい、ということで次打線ですね。はい、打線はね、まあ相手がね藤浪投手ということで、はい、結構やられてますよね、ヤクルトはね。うん。で、藤浪投手ちょっと今日見たんですけど、良くなってましたね。うん。まあ、山田選手にデッドボール当てましたけども、アウトローのストレートとかスライダーが、全然制球めちゃくちゃ良くなってるやんと思って、正直びっくりしました。うん。普通にいいピッチャーになってましたね。うん。だからこれからね、阪神さん、彼がね、ローテの中心として回ったら、やっぱ厄介な相手になるのかなと思って、はい。って感じで、ただね、初回にね、ヤクルト先制しましたね。はい。まず塩見選手がね、ライトへのツーベース。はい、ナイスバッチ。いやー、これでかかったっすね。うん、やっぱ一番バッターがオープン戦からずっと元気だと、うん、やっぱ嬉しい。で、しっかりね、開幕戦の1打席目で、しっかり結果出すっていう。はい。で、その後に、山田選手のデッドボールとかもあり、ランナー貯めてのサンタナ選手が、ライト前で、タイムリー。はい、ナイスバッティング。はい、サンタナちゃん、いいじゃない。うん。これぞ5番よ。4番が倒れた後の5番がなんとかする。うん、しっかりできてました。はい。で、その後がですね、うん、2回は、ま、三者凡退。で、3回は、ま、フォアボール、山田選手、村上選手もらったけども、無得点。はい。で、4回にはね、長岡くんがセンター前ヒット打ちましたね。はい、ナイスバッティング。うん。うん、長岡くん、しっかりね、開幕スタメンを掴み取って、しっかりね、ヒット打ちました。素晴らしいですよ。はい、ただその後ね、オスナ選手三振で、古賀選手が、ダブルプレーですね。セカンドへの。はい。っていう感じで。はい。で、5回はもう全部外野フライで、3アウト。はい。で、6回ですね。6回に打ったのが、サンタナ選手がまずセンター前で打ちましたね。はい。ナイスバッティング。いいよ、サンタナちゃん。はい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 。はい。で、その後ね、長岡選手がタイムリー、ツーベースです。はい。ナイスバッティング。いやー、開幕スタメン掴み取って、タイムリーも出ちゃったと。これはもう安泰ですね。素晴らしい。もう、ポジポジポジでございますよ。はい。で、その後7回ですね。はい。ここでね、代打の浜田くん出てきました。はい。僕が大好きな浜田くん。なんと代打で藤浪投手からホームラン打ちます。ほらほらほら。浜田は打つのよ。これマジ最高だったな、スライダーね。なんか俺、この時からもなんか流れ変わった気するんですよ。あの一発で。なんかもう結構もうやられてたじゃないですか、完璧に。点差もあるし。なんすけども、いやいや、俺は打つけど、みたいな感じの、この代打で出てきて、いや、俺関係ねえけど、みたいな。いや、めっちゃかっこいいわ、浜田くん。大好き。あのフルスイングやっぱいいっすね。もう見てて気持ちがいい。そりゃ行くよなっていう。オープン戦でもあんなに活躍してて。もう見たらわかりますよ。はい。で、その後は、まあ、得点ならずということで、その後8回ですよね。はい。8回ですね。はい。まずは、山田選手が三振、村上選手フォアボールからの、サンタナ選手ですね。はい。がセンターへのホームラン。ナイスバッティーサンタナエグい。いや、サンタナ選手今日もうノリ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 でしたね。ノリに乗ってましたね。素晴らしい。もう、5番。最強。マジで契約してくれてありがとう。単年だけど。はい。で、その後、長岡くんもまたセンター前ヒット。いいですよ。はい。で、オスナ選手三振ので、浜田くんはね、これうまかったっすよ。相手がね、岩崎投手に変わったんですけど、低めのあれ、ボール球ですよ。うん。ボール球本当にゴルフスイングみたいな打ち方してね、ライト前に運ぶんすわ。浜田くん、器用。浜田くん、右打ちもできちゃうの。もう、こんな、もうこんな最強バッターいないでしょってぐらい。もう、素晴らしかったっすね。はい。で、その後ね、内山くんがセンターへのタイムリー。はい、ナイスバッティー。よしよし、よしよし。で、この8回の、だからこの、長岡、浜田、内山の、この3人で、ヒット打って1点入れた。これ本当にね、もう若手ポジポジでしたよ。めちゃくちゃ楽しかった。うわ、若手で点取ったっていう。いや、最高でしたね。はい。で、その後、塩見選手がね、レフト前、レフトへの、ま、ちょっとま、フェンスまで届くような、いい当たりを打って、またね、タイムリーということで、もう塩見選手もさすがっすわ。塩見選手今日結局2安打1打点。もう素晴らしい。もう1番バッターとして申し分ない。この調子で頼む。本当にあなたがいないともうヤクルトのね、打線は始まんないですから。はい。で、9回ね、9回がすごかった。9回がね、もう1点差で、1点ビハインドで迎えた9回ね。はい。相手がね、ケラー投手。
はい。ケラー投手っていうね、新しい、抑えの外国人なんですけども、はい、そこでね、山田選手が、まあ、正直それまではね、まあ、フォアボールとデッドボールでもらって、まあ、出塁は2個してますけども、ちょっとね、バッティングがね、ぴたりだなっていう感じだったんですけど、レフトへのホームラン打って、同点、ありがとう山田いや、なんか日本シリーズ見てるみたいでした。ヒギンス投手でしたっけ打ったの。うん。なんか、あれ、ちょっと思い出しちゃいましたね。はい。で、その後ね、村上選手も、ちょっと、当たりは止まってたんですけども、センター前、打ってきっちり、あ、繋がる、いいぞ。で、その後ね、サンタナ選手ですよ。はい、センターへのホームランで、勝ち越し。最強サンタナ最強。いや、サンタナ選手、エグかったっすね。今日4安打、2本塁打、5打点っすよ。バケモンすぎる。いやーマジでもう契約してくれてありがとう本当に。はい。でその後ね、長岡くんもまたライト前打つんですよね。これで長岡くんは4安打1打点もう最強ですわ。いやーもう本当ね、ショートの選手がこんな打つとは。あー、今までヤクルトはショート埋まってなかったっすか、正直。あー、しっかりね、もうがっつり掴んできましたね、私たちの心もスタメンも。はい。で、まあ、その後が、オスナ選手が三振、浜田選手も三振、はい。で、内山選手は、まあ、セカンドフライということで、はい。攻撃はこんな感じでしたね。はい。ただもう、今日はね、もう、いい感じで繋がりましたし、うん。もう、サンタナ選手の前にランナーを置いたことが全てでしたね。うん。よく塁に出た村上くんっていう。ははは。本当に、サンタナ選手が今日バカ当たりの日でした。最高です。はい。いやー、気持ちいいっすね。大逆転勝利ね。はい。まあ、ただ反省点もね、もちろんありますよ。やっぱり。やっぱ投手陣かな。ライアンね、先発ね。はい。先発が試合作ったら、もっとね、楽な試合にはなってたと思うんですけどって感じですね。はい。で、まあ、他の良かった要素としては、今日1回裏ね、やっぱ、古賀くんが近本選手、中野選手を盗塁をね、刺して、うん。1人で2アウトかっさらうっていうのとか、うん。で、あと3回表に山田選手盗塁しましたね。うん。で、成功したので、あ、山田選手やっぱ今年はね、ちょっとトリプルスリーに向けて、ちょっと本気なんだなと、うん。ちょっと思っちゃいましたね。はい。っていう感じの試合でした。はい。もう本当にね、うん。もう最初の方に述べたんですけども、うん。もう、正直負け試合だなと思ってたところで、こうやって、大逆転してくれるっていうのは本当ね、もう勇気出ます。はい。で、僕明日草野球あるんですけど、もう絶対浜田くんのフォーム真似しますわ。僕個人的に浜田くんのフォームね、ちょっとやってみたいなと思ってたんで、はい。まあそんな話はいいっすわ。はい。じゃあ今日はね、見事勝ちました。はい。じゃあまず1勝です。まず1勝。はい。あと142試合。こっからどんどん勝ちを。積み重ねて、今年も優勝しましょう。頑張れ、スワローズ。はい。ということで、今日の動画は以上にしたいと思います。よかったら高評価、コメント、チャンネル登録、ぜひぜひお願いします。はい、よいしょ。